こんにちは。今日は僕がなんで全然怒らないか、怒らないようにする方法っていうことについてお話ししようと思います。僕と話したことがある人はもう知ってると思うんですけど、僕全然怒らないんですよ。何か悪いことがあっても、僕に対して悪いことがあっても、もう全然怒らないんですよ。で、最近もね、友達とちょっと、待ち合わせしてって、で、その友達が、あの、前回、ちょっと30分ぐらい遅れてきたんですよね。で、その待ち合わせの場所に前回30分ぐらい遅れてきて、で、その時に、次会う時はもう絶対に遅れないって言って、で、次の時、今回、1時間遅れてきたんですよ。で、僕全然怒ってなかったんですよ。イライラもしてなかったんですよね。で、その時にその友達が、なんか私が流星だったらもう絶対怒ってたって言ってたんですよ。じゃあなんで遅れるんかなって思うんですけど、そういうことがあったんですね。僕はそういうシチュエーションでも、全然怒らないんですよ。で、他にもね、起こりそうなシチュエーションっていろいろあると思うんですけど、例えば、何ですかね、仕事があるのに電車とかバスが遅れてて、仕事に行くことができない、時間通りに仕事に行くことができないとき、結構怒る人が多そうですよね。他には、早く返信が欲しいメッセージに、その、メッセージの返信がなかなか来ない。例えば何ですかね、来週締め切りの仕事があって、で、それについてのメッセージをクライアントに送ったんですけど、そのクライアントからなかなか返信が来ないとかね、そういうシチュエーションも結構、起こる人が多いと思うんですけど、僕もそういうシチュエーションが起こった時、もちろんあるんですけど、イライラも起こることもしないんですよ。もちろん怒ることはないんですけど、その他の人のために、他の人の、利益になるようなことで、叱ることはありますけど、自分の感情が先に来て、怒ることっていうのはね、全然ないんですね。なので、今日はそういうことについて、お話ししようと思うんですけど、簡単に、僕が怒らない理由を言うと、僕は、誰にも期待してないんですよね。怒りやすくなる時ってほとんど期待しちゃってる時のような気がするんですよね。例えば友達が、前回、30分遅れてきて、次は絶対遅れないって言って、で、その時ね、そういうことを言われたら、期待しちゃいますよね。次は多分大丈夫。次は時間通りに、待ち合わせの場所に来てくれるだろうって、期待しちゃうと思うんですけど、僕はその期待をしないんですね。その1時間、1時間じゃない、その30分遅れてきた後に、次は遅れないって言われても、信じないわけじゃないんですけど、期待しないんですよ。どうせ、また遅れてくるだろうなって思いながら、次の待ち合わせ場所に行くんで、別にね、その時に遅れてきても全然怒らないんですね。他にも電車とかメッセージの例だと、電車、仕事がもうすぐ始まるし、昨日は、この時間にちゃんと時間じゃない、電車が来たのに、今日は来ない。で、今日も電車が来るはずって期待しちゃうと思うんですけど、そんなにね、うまくいかないんですよ。人生すべて自分の思い通りに行くわけじゃないんで、そういうことも僕はね、そういうこと期待しないし、返信が欲しいメッセージについても、そのクライアントの人も忙しいだろうし、本当は早く返信もらった方が、スムーズに仕事が進むし、来週締め切りだから、早く返信してくれるだろうって期待
したいんですけど、そこでね、期待しないようにすると、イライラすることも減って、で、結果的に、起こったことは同じ。例えば、友達が1時間遅れたっていう事実は同じなんですけど、期待するかしないかで、自分の、生活ってね、結構変わると思うんですよ。期待しちゃったら、同じことが起こってるのに、期待しちゃってたら、もっと、ネガティブなね、インパクトがあると思うんですよ。逆に、期待しなかったら、今日も遅れてくるだろうなって思うんで、別に遅れてきてもそれが普通だから、同じことが起こってるんですけど、期待しない方が、うーん、もっと、ポジティブじゃないですけど、ネガティブなことが一つ減るっていう感じですね。これを話すとよく、流星は冷たいとかね、流星は何ですかね、無気力だとか、なんか全部諦めてるみたいに言われることがあるんですけど、僕は全てを諦めてるっていうわけじゃないんですね。期待は全然しないんですけど、だからといって別に、その人に興味がないとか、その人のことを好きじゃないとかそういうわけじゃなくて、ただ、自分ができることは全部します。自分が準備できることは全部するんですけど、やっぱりね、他の人っていうか、この社会の中で住んでるから、コントロールできないことがほとんどだと思うんですよね。自分が準備できることは1%で、あとの99%は、コントロールできなくて、この1%の準備は完璧にしますけど、あとは、流れに身を任せるって言うんですかね。自分がコントロールできないことはもう仕方ないって思って、そういう意味での期待しないっていうことですね。なので、全てを諦めてるとか、無気力だっていうことではなくて、ただ、コントロールできないことが多すぎるから、仕方ないって思うようにするっていうことですね。逆に自分がめちゃくちゃ頑張って全部準備したとしても、他の人を怒らせちゃうこともありますから、本当にね、人生やっぱり思い通りにいかないことばっかりなんで、期待しないっていうのもね、幸せな人生を過ごすために一つの、いい方法なんじゃないかなと思います。そんな感じで今日は僕がなんで怒らないか、怒らない方法について、話させていただきました。それでは今日もここまで見てくれてありがとうございました。バイバイ。